はい、どうもレイです。はい、3月17日、ね、ついに出ました。はい、今回は、はい、ウィニングバルキリー。ね、バルキリーといえば、葵バルト。まあ、箱ですけど、まあ、当然、葵バルトモデルです。まだね、アニメの方じゃまだちょっと終わってないけど、ね、原作の漫画の方では、世界大会も終わり、バルキリーの葵バルトがまあ優勝して、その2年後の世界。バルトは、ね、主人公ではなくね、まあライバル枠なのか、ちょっとしたらね、主人公を導いてくれる存在なのか、ね、そんな、はい、バルトの新しいバルキリー、ね、ウィニングバルキリー。まあ名前だけはこの間も言ったけど、ね、ゴッドと、ね、神と勝利じゃやっぱ神の方が強い気もするんだけど、でもやっぱウィニング、まあビクトリーと同じだね、意味は勝利をつかめ新しいバルキリー。ただね、見た目は正直かっこいいこっちの方が、うん。じゃあね、こちら、じゃあバラしていきましょうかね。はい、じゃあまずはレイヤーから見ていきましょうね。今ね、ビクトリー、ゴッド、私、ウィニングバルキーとも並んでいますけど、まあ形としてはやっぱりこのね、3枚の歯という、まあ今までのデザインを踏襲した感じになってますよね。メタルが標準搭載となっております。ただ見た目もだからちょっとこの方が、うん、かっこいい、うん。でロックの溝こんな感じ。ちなみにゴッドバルキリー、ゴッドバルキリーと比べても、うん、ゴッドバルキリーよりなんかね、ちょっとね、深いかもしれない。ちょっとしっかりしてる。まあゴッドバルキリーのやっぱこの3枚のね、刀、刃がね、まあ、超絶アビリティということで、3つの金属の刃が相手を切るような軌道で回転しながら強力なダメージを与える、ね、メタルスラッシュと言いますね。はい、じゃあ次は、はい、次ね、12。まあ前回が6、ね、やっぱ形はちょっと似てるよね。でもちろん、ね、この番号ということでね、はい、当然フレームにも対応しております。12まあ、同じ楕円形ね。で、ダウンフォースを生み出すアタック系のディスクということですね。はい、ボルカニック、ね、前方が高いため上からの攻撃が可能で、さらに回転する平たい軸先により激しく不規則に暴れるアタック系ドライバー。暴れるということで、やっぱりバルキリーといえばね、あのやっぱ暴れるリブートやっぱですよね。ただこれ、この回るってのが、ここがフリーな感じだから、ナイトメアロンギヌスのデストロイにまあ似てる感じかな。これどこに打ってもね、ちょうどいい感じで捉えて暴れてくれる、かなり楽しみなね。さあ、よし、まあこれらを組み合わせまして、はい、まあ、ロックはちょっと固め、うん、ウィニングバルキリー 12VL となります。そして、まあ前後が高いため、ちょっとここ立体攻撃って書いてあるよ。前後が高いドライバーとシュート角度の組み合わせにより、レイヤーの立体的な形状を生かした攻撃が可能となる。さあ、じゃあちょっと見ていこうかな。投げていきましょう。
最後までご視聴ありがとうございました。もしよろしければチャンネル登録お願いいたします。またいつかお会いできる日を楽しみにしています。またねー。